ドラゴン。イーバルト。ドラゴンを連れているとは、そなたいつから契約者に？フリアへ、俺の元へおいで。何も怖くない、何も恐れるな。世界はきっと良くなる。君だけが犠牲にならなくていいんだ。落ちたか。僕弱くなんかないよ、カイム。そんな目で僕を見ないで。僕もっと強くなるから。歌をなくしたものの、俺は強くなったんだ、カイム。だから安心してフリアへを任せてくれ。またその目か。俺はお前のその目がずっと嫌だった。俺を蔑み哀れむその目が。復讐のためなら妹をも犠牲にするお前より俺はずっとまともだ。兄さん。クワボーイルレレローレーセレメイレクワボ歌の消えた世界に口づけよ。イユバルトに刃を向けられた時、私の心にあったのは慈悲でも無でも恐怖ですらなかった。私の心には怒り、ただそれだけがあった。今さら人に何かを説くことなど。
どうやら帝国軍との決戦の日は近づいているようだ。襲ったのはあの種族のみが持つ封印版の力を欲したせいである。契約者とはかけがえのないものを失ってでも強大な力を手に入れたいと欲した人間のこと。憎しみが私の心に黒い雲となって広がってゆく。再生の卵は世界が終わる時に現れるという奇跡の呼び名だ。神話の中ではな。終わりではないのか。進軍中の奴らを止めてくれ。向かわせては我が軍が圧倒的に不利になる。
勢、放っておけば連合軍にとって脅威となるぞ。皆無、倒してはくれぬか。決戦に向けて帝国領土へと向かっているらしいな。皆無、頼んだぞ。仕方ないのだ。皆無、そなたもであろう。ほどの数のアジロ帝国兵がいると、後々の憂いとならぬようここで倒しておかれよ。己の水亀を覗くことにかかりきりになっているのに、一の敵で気づけると思うか。中央を帝国軍に突破されたようだ。急いで奴らの侵攻を止められよ。そなた笑っておるの？この者たちを刃で切り刻むことがそんなに楽しいか？
背を見せて逃げゆく敵にとどめを打ち込む。神よ、我々は正しいのですよね。女神のあなたへの思いは特別であった。しかしそれを知って何になろう。そんなものが何の言い訳になろう。これだけの死骸、たぶける花も枯れてしまうな。気がせくのはわかるが、闇雲に殺せばいいものでもなかろう。
両親はドラゴンに。よし、帝国領土へ急げ。女神もきっとそこにいる。カイム、帝国のドラゴンに両親も殺されたそうだな。むごい話よ。だが復讐。我が紅蓮の炎で一掃してくれようぞ。慈悲の心を持って無益な殺生は、いや、やめておこう。私が語れる言葉はもはやあらぬ。下級兵など無視してしまえばいいものを。
あれは王が村が襲われている。こやつらは帝国軍の生贄となるのであろう。お主の父母となり。帝国軍が皆赤い目なのでなぜ天使の教会は奴らに何をした。大将はまだ息があるようだな。我が心を読もう。女神、帝国、要塞。要塞だと？そんなもの一体どこに？あ、この悲鳴は。神殿の封印を守るフェアリーの断末魔が聞こえたということは、3つの封印は絶望的だな。残る封印は女神の命のみ。間に合うか。とりあえず帝国領土へ急ぐのだ。要塞のことはそれからだ。帝国領土へは狭くなっている谷を通るしかないようだ。岩を操るし種族を住みたい。
っているのか。何度も通っているような気がするぞ。しかし、ここも帝国軍に踏みにじられた跡か。